テストステロンがしっかりと上がってくると何が起こってくるかというと、性衝動ですよ。セックスしたいとか、ないなとかね、あ、口説きたいなとかね、したいなとか、ね、こういう気持ちがね、前向きになっていきます。皆さんこんにちは。痛みの専門家、富永ペインクリニック院長、富永紀夫です。今日は、強い射精、強い勃起力、あの頃の絶倫力を取り戻す食材についてお話します。このチャンネルがいいなと思ったら、いいね、コメント、シェア、チャンネル登録、どうぞよろしくお願いします。励みになります。男性ホルモンのテストステロンが欠けてきてしまうと、中折れしやすくなる。なんだかムラムラしない。セックスしたいと思わなくなってくる。例えば、勃起しても柔らかくなってしまって、最後まで到達できない。なえてしまうとか、こういうもののベースを支えているのが男性ホルモンのテストステロンであるということです。テストステロンは主に睾丸で作られる男性ホルモンなんですけれども、まあ18歳頃、男性の場合は18歳頃をピークにして徐々に減っていきます。テストステロンを増やす食材にはどんなものがあって、どういうものを食べたらいいでしょうか。今日の肝です。さあ行きましょう。テストステロンレベルを上げる食事、こういうものが上げると言われています。お肉、魚、野菜、果物、そしてその他と分けてみました。お肉はですね、できたら牛肉をメインにとってください。そして卵もね、非常に優れた食材なので、そして取るなら馬肉、こちらも非常に勧めます。なぜかというとね、牛肉、卵なんかは飽和脂肪酸も含まれています。高タンパクで低脂肪、アミノ酸スコアが高いです。脂質っていうのは筋肉を育てるテストステロンの分解にを促すために必ず必要なんで、油をあまりにもストイックに取ってしまうとテストステロンができない。なので良質な油にこだわるっていうのが大事なんですよ。なので飽和脂肪酸である牛肉や卵、しかもアミノ酸スコアが高いタンパク質を取ると。ね、アミノ酸スコアが高いっていうのはどういうことかというと、私たちの体の中で自分で作られるアミノ酸と作れないアミノ酸っていうのがあるので、植物からしか取れないアミノ酸、これを効率よく取る、まあこういうことが、ね、ベースで非常に重要になってきます。そして魚としてはですね、マグロ、鮭、牡蠣、アサリ、ハマグリ、貝類いいですね。貝類とてもいいですね。亜鉛がたくさん含まれているのと、微量ミネラルが非常に含まれているので、私たちの体の調整、精子の造成能力を上げると言われています。私はね、結構ね、鮭おすすめしています。鮭にはですね、アスタキサンチンっていう強い抗酸化作用物質があるので、動脈硬化を抑制すると期待できています。ペニスの血管というのは体の中で最も細い血管になるので、動脈硬化の影響を一番に受けやすいです。ですから動脈硬化を抑制する抗酸化物質、こうね、アスタキサンチンなんかがたくさん含まれているので、鮭料理の幅も非常にね、生から焼いても大丈夫ですね。手に入りやすいんでおすすめしています。野菜としてはですね、よく精のつく野菜だとかって言われているね、ニンニクとかね、セロリとかセリとか玉ねぎですね。このニンニクなんかは特にアリシンがあって血管、血流の改善にもなりますし、アルギニンが含まれているので精子量のアップ、こういうことも、ね、期待できます。ブロッコリーなんかはですね、非常に野菜として優秀です。ベータカロテンっていうね、抗酸化物質が非常にたくさん含まれていますよ。色の濃い野菜がいいって聞いたことありません。なのでブロッコリーとかほうれん草とかかぼちゃなどもそうです。ね、手に入りやすい、ね、ベータカロテンがあると血流の改善から抗酸化作用、非常にですね、血管を守る、血流を改善する。セロリ、セリもそうです。ベータカロテンが多い、しかもビタミン B も多いですね。抗酸化作用が強い。玉ねぎは血流改善、そしてアリシンも含まれています。結構ね、アボカドっていうのをね、皆さん知ってます。果物なんですけれども、非常にタンパク質も豊富であるということと、オメガ9、いい良質な脂肪酸が含まれている。なので体のテストステロンに対して非常に効果的に働いてくれることが期待できます。あとね、意外なところでマッシュルームなんかもね、おすすめなんです。冬虫夏草って聞いたことあります？冬の中の夏の草って書くんですけれどもね、これはですね、チベットのマッシュルームの一つなんです。テストステロンをね、高める働きがあると言われています。
キノコなんかはね、積極的に摂るべき。特にマッシュルームがいいって言われてますよ。果物の中ではですね、手に入りやすくって効率がいいものの代表はバナナです。バナナいいですよ。セロトニンの原料が入っていてリラックス効果も得られます。勃起するときには副交感神経が優位に立つ必要があるので、セロトニンは心を穏やかにする働きがありますからいいですね。またブロメラインっていう物質が含められています。これはですね、テストステロンを増やすと言われている分解酵素ですね。どこでもね、手に入りますし、バナナいいですね。でね、あとね、パイナップルが結構今見直されています。これもブロメラインが多いっていうことと、精力を高めるフルーツじゃないかって考えられているんですね。結構ね、スーパーなんかの入り口でよくね、カットパイナップル売ってるでしょ。でもすごくおすすめになります。あとザクロですね。ザクロは抗酸化作用、あの赤い実がね、抗酸化作用が強いですね。ビタミン C も豊富ですし、精子にいい影響を与えるとも言われています。女性でもね、美肌アンチエイジングにいいんじゃないかと考えられていますね。なかなかね、ザクロは季節性があるから手に入りにくいものですけれども、ちょっと意図的に取るっていう意味では、なんか心も私取ってるわみたいな感じで、ね、いいんじゃないでしょうか。あとその他としてはですね、ナッツ類、ビタミン E ですね、血管を守る働きがあります。そして亜鉛もたくさん含まれています。あとごま油はオメガ6脂肪酸が含まれていていいですね。あとオリーブオイル、今、精力をつける食べ物としては地中海料理というのが世界で流行っていますので、オリーブオイル、オメガ9ですね、脂肪酸で、あと魚介類が一緒にたくさん取れますから、こちらの方のね、あの料理でオリーブオイル使っていただいたりすると非常にいいんじゃないでしょうか。あとね、このね、ヨーグルトっていうのもね、今トレンドです。こう低脂肪でかつタンパク質がたくさん取れてっていうことでね、非常に今ね、あの精力増強の手に取りやすい食材としてね、今注目されています。どう、あれしかもなんかね、チベットの山の奥に行ってなんかマッシュルーム取ってこいとか言われたらちょっときついんですけれども、スーパーマーケットに行って手軽にな、よく摂取しやすいし、値段も手頃ですから、そういうものをですね、上手にうまくね、取っていただければと思います。そしてあとですね、テストステロンを増やさせる成分として欠かせない物質が2つあります。それがビタミン D と亜鉛です。聞いたことありません？ビタミン D と亜鉛ね。このビタミン D はですね、また出てきました、鮭。もうだからね、私ね、結構鮭はおすすめしてます。精力を作りたい人はね、鮭定食食べてたらいいなと思います。あと青魚ですね、サバ、アジなどです。そしてキノコ、これはキノコはビタミン D に関しては、あの椎茸でいいです。また舞茸でもエリンギでも結構です。これビタミン D を作ると非常にテストステロンに分泌アップさせると考えられています。なぜならばカルシウムの吸収を上げて筋肉の合成を促すからです。そう、筋肉がたくさんになるとテストステロンができるんでしょ。だからビタミン D は必ず積極的に摂るよ。そして亜鉛は海の物質にたくさん含まれていますよ。まあ、代表的なものが牡蠣でしょうね。でも陸上のものにも含まれていて、豚肉、牛肉、青魚、かぼちゃ、小麦など。この亜鉛というものは精子の形成の増加と性欲増進にダイレクトに働いています。ですから私ね、亜鉛の摂りすぎとかっていうのはあんまりないと考えられています、日常の食生活の中では。ただサプリメントでお摂りになったりするときには過剰摂取少し気をつけてくださいね。適量を守ってください。テストステロンがしっかりと上がってくると何が起こってくるかというと、性衝動ですよ。セックスしたいとか、いいなとかね、口説きたいなとか、したいなとか、こういう気持ちがね、前向きになっていきます。そしてね、ルックスの方にも現れるんですよ。男の色気とかモテる。先生、分泌されるのはホルモンであって体の外に出てこないよ。わかるんです。なぜかというと、テストステロンが増えてくるっていうことは、筋肉が発達してきたためにテストステロンが出てくるでしょ。ってことは、前腕に女の人、男の人の手とか前腕に惹かれる人が多いのは、あれは筋肉質量を見ているからです。だから男の色気に手に現れるとかさ、前腕が好きとかさ、そういうことです。筋肉骨格を見て色気が出てる、モテるようになってきます。なぜモテるようになってくるかというと、テストステロンが分泌されると何が起こってくると、何が集中力が上がってくるでしょ。そうすると
軽妙な会話ができるようになります。ぼーっとしてないから、相手の言葉を聞き逃さないから、軽妙な会話があって闘争心が上がってきて、血管がうまくスムーズに流れるようになって、リーダーシップが取られる。モテるに決まってるじゃないですか。そして自分の心の中では性欲も上がってくるし、性機能、いわゆる勃起力だったり射精力も上がってきます。そうすると男のみなぎる力が復活してくるということになるわけなんですね。もっと詳しく知りたいなとおっしゃられる方は、ぜひこちらの本、富永紀夫の新刊、獣医が教える死ぬまで性を楽しみ尽くす本、こちらの方にですね、もっと詳しく男性ホルモンだったり食事だったり生活習慣についてのちょっとしたコツを書いています。ぜひご覧ください。そして巻末の QR コードにはですね、ご購入者特典として、獣医が教える絶頂の乳首攻め、こちらの方を無料動画でプレゼントしております。ぜひ裏コードからダウンロードしてくださいね。この動画の概要欄に、ジョイが教える特別なテクニック動画、極上のクリ攻め、人生の最高のセックスを公開しています。ぜひ下の概要欄から無料動画を受け取ってくださいね。スマホの方は動画タイトルをクリックいただけると URL が表示されます。次に概要欄中ほどにある青い URL をクリックして、無料動画極上のクリ攻め受け取ってくださいね。今回の動画が少しでも役に立ったなと思ったら、いいねボタン、チャンネル登録、どうぞよろしくお願いします。概要欄に特別動画、極上のクリ攻めへのリンクを貼っておきました。ぜひ概要欄のリンクを確認してくださいね。こちらはサポートの関係で予告なく募集を終了する可能性があります。少しでもご興味があるならぜひ見逃さないでくださいね。それではまた次回の動画でお会いしましょう。